バキロです。秘書ラインに学ぼう。はい、秘書ラインというのはですね、はい、時折バキロチャンネルでも扱わせていただいているんですが、うん、ね、よく視聴者の方も送っていただく、こんな嫌なラインが来ましたというのね、あって、で、やっぱちょっともう学ぼうという、普通に。おお。これ嫌なんですよっていうのは、ね、ちょっと見ていきましょう。そうか、そうならないためにね。これはもう、本当に、LINE はね、どうやっても錆びていくメッセージツールというものは、やっぱおじさんになっていってしまうもんですから、引き締めて引き締めすぎることがない。ああ、そうか、もう用心に越したことない。ですね。ちょっと見ていきましょうか。はい。これはなんだ、まあもうちょっとゴリ押ししてる男性って感じか。おお。もう次はホテルでまったりイチャイチャラブラブできますよね。20日のデイユースで予約しました。まったりイチャイチャラブラブできないなら、これまで〇〇ちゃんに使ったデート代及び貢ぎ物の返還を要求します。でスタンプで、もうこの人もあれで、スタンプでダーメって女の子がもう、うん、すごいな。に対して初めて会った6月15日から前回までの飲食代33万、お小遣い7回分42万、タクシー代7万、6月デオールでの買い物60万。ね、こう、わーって書いてあって、以上、186万。うん。絶対にホテルで、住みかっこで、からだで僕に払ってください。少しきつい言い方になってしまいましたが、ホテルではもちろん優しくしますのでご安心よ。57年間生きてきて培った、とろけるような僕のテクニックを楽しみにしておいてください。きっと素晴らしい愛に溢れた時間になりますので、ないしはスタンプで、私のアピールも分かったからっていうスタンプ使って、これすごいね、これはすごいね。57でなってそんなことやってる、すごいね。まあ、57だからなんだよね。あ、まあ、うまくいってきた歴史もあるんじゃない。あ、そっか、若い頃は待ってたんかね。まず女の子が、明日晩ご飯に肉じゃが作ってみようと思ってるんだけどどうかなって、うん、男、いいね、はい、楽しみにしてて、肉じゃがママの作ったやつがめちゃくちゃ美味しくてさ、さやかにも同じ作り方で作ってほしい。ママに必要な材料とレシピ聞くね。カズマくんのお母さんの作る肉じゃがも美味しそうだね。でも実はね、この前お料理教室にカズマくんに内緒で行ってきて、肉じゃがの作り方を教わってきたの。で、私も美味しく作れるように頑張るから、今回はさやかの肉じゃが食べてほしいな。いや、ママと同じ作り方にして。俺ずっとその味で育ってきてるしさ、他の食べても美味しいって思ったことないから、とりあえずママに今聞いてるから待ってて。私の肉じゃが食べてくれないんだね。ママと同じ味をさやかも作れるようになってくれたら食べるよ。いや、そういうのじゃないんだけど、さっきから何なのママママって。そんなにママのご飯好きなら今後もずっとお母さんにご飯作ってもらってください。でもママの手作り本当に美味しいんだよ。いや、まだ言うの？さやかってよくわかんないとこで意地張るよね。どうせ大した肉じゃがも作れないくせに盾つくなよ。すごいな。うわあ、すごいなあ。めちゃくちゃマザコンだな。そうね。めちゃくちゃうまい可能性もあるね、ママのね。めちゃくちゃうまいんだよ。ほんとなんだよ。めっちゃうまいんだよって可能性もあるよね。うん。絶品なんだ。そう、の可能性はね、少しあるかもしれませんが。うん。王道のやつですね。いつもストーリーに映る顔かわいい。すごくタイプ。女性側が。嬉しい。そう言ってもらえると自分に自信持てます。俺昨日夢で〇〇ちゃんとデートしたの、うん、そうなんだ。夢の中でデートした後にホテル行ってエッチしちゃった。すごく会えれたな。それ本当にキモい。夢で見たとしても本人に言う神経どうかしてる、うん、男性が。なんでそんなこと言うの？なんか変なこと言ったかな。丸村さんのこと想像して何度か一人抜いてるよ。ん？聞いてるの？夢じゃなくて本当に会って俺はエッチしたいよ。ダメ？顔もかっこいいって言われるし、あそこも大きいよ。で、バナナの顔文字が。顔文字が。すごいね。正夢にしようとしてるやつですね。ああ、すごい。かついね。今日のプレイ、本当に楽しかった。絶対またお店行くね。ハート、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 ハート。多分、まあ、その、プレイっていうところ、まあ、お店ですかね。うん、ああ、そうですね。お店っていうかね。女性側が。またいじめられにお店に会いに来てね。ありがとう。楽しみに待ってる。うん、次会った時レナちゃんのあそこの毛と唾液持って帰りたいな。持って帰らせてくれる？そんなこと初めて言われた。いいんだけど何に使うの？唾液は飲むの寂しくなった時に、毛は俺のあそこの毛と結ぶって。
おみくじみたいな感じで結ぶそうです。面白すごいな。毛は俺のあそこの毛と結ぶハートとあります、ね、これすごいな。面白いですね。男性が誘ってるんですかね、ちょっと、うん、女性に誘ってるやつね、うん、居心地の良さ知りたいだけなんです。そこで一緒にご飯食べたり映画見たり楽しめる人が好き。俺もちゃんと探してるので。女性が、うん、いきなり家はやめておきます、うん、すいません、うん、って。いや、もちろんいいなって思わないとしないけど相性も大事だと思うタイプです。また男が追加で、うん、完全に好きな人じゃないから躊躇する気持ちはわかる。でもそれってセックスを重く考えすぎかもしれない。セックスってそんな神聖なものでもなくて単なるコミュニケーションの一つに過ぎないと思う。だから好きな相手としかしちゃいけないとか考える必要はないと思う。誰とやっても気持ちいいんだからやった方が楽しいよね。コンドームつけてればリスクもないしメリットしかないと思う。あとセックスに美容効果あるのって知ってる？セックスすると女性ホルモンが活性化するから肌が綺麗になるんだよね。あと色気が出るから魅力も増すし、あとセックスって運動だから汗かいてカロリー消費するよね。俺はしてもいいかなって思ってるから考えてほしいな。すごい ね、 ね、してもいいかなじゃないだろお前は。そうね、したすぎるよな。これは多分まあ元々の知り合いなんですかね、うん、で多分長らく連絡取ってなかったんでしょうけど、うん、男から美人さんになったの、ありがとう、ふと写真見たら思った、うん、ありがとう、いつの間にそんなになってから、で、うん、で彼氏でもできたんかの、何それ、いや本当タイプすぎてさ、そうやなかったらわざわざ LINE せやん、ありがとう、彼氏おるん、いないよ、絶対嘘やん、ほんとほんと、もったいな、そんなことないよ、いやいや普通にもったいないやろ、あんまり言おったらナンパしおるみたいやけん言わんけど、うん、ありがとう、まあ俺がナンパしたところでやけどね、わらわら、いやでも本当に綺麗になっとるけんびっくりしたわ、ありがとう、マジで見て惚れそうやったもん、ありがとう、なんなら彼女にしたいくらいや、ありがとう、まあならんやろうけど、そう言ってもらえるだけで嬉しいよ、ありがとう、俺も最近寂しいけんさ、って、そうなんやね、まあ寂しいけん彼女欲しいわけはないけどね、単純にめっちゃタイプやったけん、うん、ありがとう、でも本当彼氏おらんのもったいない、そんなことないよ、アルバイ俺で妥協するならウェルカムぞ、うん、ありがとう、まあ仕事戻るけん終わったら LINE しとくね、終わったぜって言って、そっから女性から何もなく。ね、ありがとうがすごいね、やっぱ。ありがとう。ありがとう。クイズでやったかもしれないやつだけど、普通に。明けましておめでとう。一発8万でどう？俺、テクニシャンだよ。本当は中学から好きだったんだよ。やっぱこれ面白いですね。これ名作ですね、やっぱ。もう前よ、クイズやったやつだけど、ちょっと。うん、めちゃくちゃ美人さんだね。絵文字も、ハートの絵文字。うん、俺、めちゃくちゃタイプなんだけどな。彼氏とかいるよね。お父さんより年上の人がそんなこと言ってると思うとゾッとします。だからなんだよ。いちいちうるせえな。てめえ、性格マジ、やばいだろ。これすごいね。やっぱ面白いな。文面の一瞬なのかしらけど。浮気したの以外は、一途だったんだけど。なんで浮気覗いてんの？そうだよ。そりゃそうですね。ああ、すごいな、これ、ね。職場の上司から送られてきたのかな。最近さ、朝立ちしっかりある。無視すんな。3P いつするの？普通に気性い。女性側がね、返して。笑う。想像してなかった答え。普通に萎えた。うん、ごめんて、わら。ごめんて、わらって、きめえ。キモい男を行こうかと思いまして。ああ、そう。笑う、わら。昨日、バカ寄ってたわ。申し訳。って申し訳なんで絵文字がありますけど。気をつけないよね。本当に酔ってたんだみたいなね。あとかちょっとそういうのとか良くないね。おひさん、ゆめに LINE 教えてもらった。いきなりごめんね。女性が全然ですよ。最近どう？気になる人とかいないん？特にはって感じですね。いないんか。ちなみに俺はいるよ。わら。
気になっていろいろ調べちゃう。わら、うん。女性が、調べる？対して男性が、本名が分かってれば大体のこと調べたら分かるからさ。プラスで生年月日とか部活とかが分かればほぼ何でも分かっちゃう。出身も学校も調べられるし、SNS のアカウントもそれで見つけられるし、それで鍵垢じゃなかったらストーリーとか日頃の行動見てれば住んでるところも分かる。それ分かれば、その中でうろうろしてればばったり会って喋る機会も作れそう。チャンスは自分から掴みに行かないとね。ブロック中となってる。これすごいね。すっごいな。そうね、犯人の自白だったもんな。本当だね。今日話せる？トリマー11時ぐらいにかけるね。出て電話出て、で出てもらえず。取り込み中だった？12時ぐらいにかけ直すね。だから女の子が、かけんなしね。迷惑。え？かけていいって言ってないんだけど。それくらいも考えらんねえのか？なら今日話せないって言えばよかったんじゃない？無視されてんだから察しろよ、誰。関わりたくないなら自衛すればよかったのでは？相手に期待するのもいいけど、思い通りいかないから不機嫌になるのは違うよ。ちなみに、どこら辺で関わりたくないなと思った？しつこい。ってことは、連投したとこら辺かな？それはごめん。個人的には構ってほしいのって聞いたとこだと思ってた。で生きてる？生きてるみたいだね。嫌いな人の割には既読早いよな、君。けど、ガチでわかんないんだけど、なんでブロックしないの？まさか僕なんかもキープしてるってこと？お互い暇つぶしってことね。恥ずかしがり屋なの？シルバニアファミリー、森の恥ずかしがり屋さんなの？やっぱ、冗談がやっぱやばいね。本当にやばいね。男が、わかった。で、女性が、もう必要なことじゃない限り連絡取らないでおこう。わかったよ、うん。ごめんな、辛い思いさせて。うん、の後、唐揚げの写真が出ていて、唐揚げあげた。美味しくなかった。必要じゃねえだろ。これは面白いなあ。まあそうですね。美味しくなさそうな唐揚げですね。やっぱ唐揚げの中でも結構。うん、まあちょっとでも、ちょっと笑ってもらおうとかみたいなのあったのかな、うん。難しいね、もう本当に。そうね、それ確かに、まだ別れたけど連絡したかったんだろうな。だね、うん。もう、掛け合い量じゃなくて全部男なんですけど。いつ空いてる？バーベキューしよう。明日と3月3日はブレイキングダウン選手たちと夜六本木で打ち上げする。で、しばらくし、4月2日。今週夜いつ空いてる？少し飛んで、4月9日。今週はいつ空いてる？ 4月17日。今週はいつ空いてる？ 4月23日。今週いつ空いてる？ 4月26日。来月予定を送るから、空いてる日教えて。5月1日、5、6、9、23、29、31に、ペントハウスでジャグジーとバーベキュー。5月2、3、4、7、14、20、21、28のどれかが他の日に違う海会。それ以外の日は飲み会してるか、パーティーで遊びに行く予定。ほぼ毎日朝まで飲む予定。これすごいですね。最後、怒涛の、諦めない男がすごい。女の人かの方から、うん、昨日うち来た時財布からお金取った？来た後から財布の中にお金ないんだけど。やばい。正直に言って返すなら警察に言わないけど、返さないなら警察行くよ。レシートとか全部取っといてるから、どう考えてもこのお金の減り方おかしいんだよね。取った！今日中に返してポストに入れといて、入ってなかったら警察に行く。わかった！すげえ。すごいなぁ。貴重ラインとかじゃないですね。また。うん。バカだな、ね、怖いなぁ。どういうシチュエーションかもわかんないですけど、うん。俺が飲酒運転しちゃって、君に手錠かけられて、連行されて、取り調べされる設定。で、君が警察官役、俺が逮捕される役でチャットしよう。難しいけどいいよ。始めるよ。今日はお酒飲んでしまったけど、運転しちゃおう。運転中って書いてある。女性は返してないです。なんだこれ。なんだこれ。すごいね。一回難しいけどいいよ。文字のやりとりだけで。こんにちは。なんとかちゃん、鮎って食べる？鮎大好きですよ。じゃあいる？欲しいです。明日も釣り行くから持っていくかも。日曜日来てくれるんですか？こんにちは。明日いるの？店に。いますよ。
こんにちは。また今度持ってくよ。あれも一緒にな。あれって何ですか？こんにちは。あれってのは飛びっこ。きめえな。キモすぎるよ、ちょっともう。違うよ、レベルがもう。LINE で下ネタとか言わない方がいいですね、うん、やっぱね、ポップで言ってるつもりかもしれないけどね、絶対言わない方がいいね、うん、いや勉強になりましたね。本当に、うん、LINE 音読みたいな感じもなってしまったところ。あ、本当だ。まあ、でもまあ勉強になりましたね、うん、うん、ちょっと本当に気をつけよう、いろいろ気をつけて。俺の名前はバキバキ童貞、今になる動画界の皇帝、いじめられて走った皇帝、フルチンで踊るチンケな道家、フリーターの時街頭インタビュー、ひねり出したパンチライン一発、人生はたちまち豹変、俺の名前はバキバキ童貞。